初球、初球が狙って三遊間よく取りました安田。やっていくっていう形がいいですね。これも初球2球目を打ってのストレート、ゲッツーダブルプレーになりました。結果的には3人で終わっています。2アウトでランナーがありません。これも早いカウントから狙っていきます。待ってさばくエチェバリア警戒、3アウト。ダメな時っていうフォークボール空振りの三振、今日初めてオリックス三振でした。しかしこのイニングオリックス戻してきます。外ストレート159キロ、今日2つ目の三振。フォークボール3球続けて変化球でした。連続三振で3つ目の三振です。まっすぐ来ませんでしたね。センターへの当たりです。足は止まっています。ほぼ定位置を置く。フォークボール空振り三振。これで今日4つ目、マインド2、フォークボールでした。カルベ三振、ガッツポーズ。バッターボックスは池田、ストレート160、何度か首を振ってからスイングが決まります。線の次フォークボール147キロ、フォークボールでした。今日7つ目の三振、連続三振です。7回1点という内容。